では今日、パフノイドのとしぞうさんに来ていただきました。ありがとうございます。どうもです。はい。ですね、先ほども、シューティングフォトシューティングを、終了しまして、はい、そうですね、そのままの人物の画像で、M がですねこれから、ペイントを施す用のものとプラス特別にですね、なんとあのペイントを、はい、ボディペイントを許してくれたので、そうですね、はい、もうハロウィン近いということでですね、はい、ボディペイントをやっちゃいました。白くなりました。いやおめでたいですね。白くなられた方がこちらにいらっしゃいます。どうでしたか？いやあの、はい、僕白く。なる予感をしてたんですけど、うん、LINE で話した時は、はい、白いのはないって言ってたんです。あーなるほど、はい、そうですね、気を使ってくれたのかなと思って。あーもうなんかそうですね、あの白いの OK って言われた途端に、うん、テンションM さん超高くて、はい、びっくりしました。いやー、M びっくりしました。大丈夫なんだと思って、はい、もう急いで、あの 現物のボディの方の写真をとも急いで撮り終えて、はい、もう片付けて、片付けて、はい、でもペイントの方を、はいはい、やりましたね。塗られました。すごかったですね。すごかったですね。肩こり粉がバーッてロックな感じで、ロックな、はいはい、後ほどですね、その画像をですね、皆さんにもちょっと見せたいと思うので、ぜひぜひ楽しみにしててください。はい。で、はい、質問が一つありまして、はい。としぞうさんにとって、ドレスとはどんなものでしょうか？ドレスとは、はい、気持ちを変えるものだと僕は思ってます。気持ちを変えるもの。例えば、そうですね、ライブとかで衣装があったりするんで、まあ普段着てるのからライブで衣装を着てステージに出る、うん、テンションを上げるみたいな、うん、まあ普段もそうですけどね、うん、行事ごとに服って変えたりするじゃないですか。そうですね、うん、なるほどな。それぞれにテンションが変わる、着るごとに変わっていくっていう、うん、そうですね。うーん、まあ、うん、元となるなんか自分的なものは変わらないんですけど、うんうん、裸でも、うん、着てても、うん、自分は自分なんですけど、うん、着ることによってその場面が変わるというか、気持ちが変わる、気持ちを変えるっていう感じですかね。うーん、なるほど、うん、なるほど。ということで、じゃあドレスとは気持ちを変えるもの、バイとしぞうだそうです。ありがとうございます。とんでもないです。もう今日長いお時間のですね、そうですね、はい、アートの、彫刻にもなり、はい、写真の被写体にもなり、本当にお疲れ様でした。ありがとうございました。とんでもないです。はい、パフノイドさんは最近はどう、まあ、ずっと変わらずなんですけど、都内を中心に、月 2,3 本ライブやってます。あ、そうなんですね、はい、場所とかもそれぞれ別々なとこで、都内を中心で、そうですね、吉祥寺が多いですかね、うちは。あ、そうなんですね、はい、じゃあぜひぜひ今度は白いドレスをまとい白いドレスをロックになって、はい、どんな気持ちになるか、そうですね、試してみるといいかもしれないですね、はい、白いドレス作ってほしいですわ。あ、僕黒が多いんですよ。あ、そうなんですね、はい、なるほど、はい、じゃ あのドレスっていう曲はちなみにないんですけど。あ、ないんですね、はい、今後じゃドレスもちょっと作って、ドレス絡みの曲を考えたりも、あ、して、はい、しますか。しますか、はい、あ、しますか。あ、という考えてみます。ことで、あ、
じゃあ、ドレスの曲ができるそうです。本当ですね。ありがとうございます。本当かわかんないですけど本当かわかんないけど、もしかしたら、もしかしたら、あでもしかしたら M がこう白いドレスを、はい、歳三さんに着せて、ああの、うん、ドレスを歌うっていいですね。良いと思います。良いと思います、はい、ありがとうございます。じゃあ、はい、なんか始まるというかありそうな感じですね。あるかもですね。はい、はい、あじゃあその時は皆さんも楽しみにぜひぜひしててください、それでは、皆さん、パフノイドの歳三さんでした。ありがとうございました、はい、皆さんありがとうございました